いやっちゃよ、ラジオですので今日もやっていくんですけどね、今日はねペッカネクロやっていきたいと思います。ということでいきます、ポチッと。死にかけのね、死にかけのグラチャレをやっていこうと思うんですけど、今日はねペッカネクロなんですけど、これがねちょっとあのグラチャレで使われていて、でなんかやっぱ今ネクロがねめちゃくちゃ強いんですよ。もうなんかね目を疑うぐらいのね火力が出るんですよ、マジで。これネクロこれでいいみたいなぐらい火力出て、普通にねベビドラとかに殴り勝つんですよね。だからなんかねやりすぎじゃないって思っちゃうんですけど、よいしょ、まあこんな感じで、なんでそっち戻っちゃうのかな、形作ろうと思ってエレキ出したのにこっちにさ、いけ、よし、オッケー、いい形、オッケー。じゃあこっちは通りそうですね。コウモリとか来たら秒で打ちます。いらねえ、これジャップじゃなかったらいらないじゃん。じゃあ、とりあえず、ネクロマンス出していき、これ見てください、これえぐくない？えぐいんですよ、実はね。でこれネクロはね処理がめちゃくちゃ難しいカードになったんで、火力がやっぱマスケぐらいあるらしいんですよ。そうだからえぐいんですよね。ほらこうやって2パンですよ、見ました？今のザッピを2パンってことは一発どんくらいだろう、ウッドとかメガゴとかそんくらいの火力があるんですよね。相手ザッピーを使ったので、そうなんでね結構そうウォールブレイカーがあとねめちゃくちゃ流行ってるんですよね、鬱陶しいことに。ああ鬱陶しいって感じなんですけど、まあ、とりあえずペッカエリキはこう歩かせたいので、ね、こっちの方にトリトン出していき、エリキをこんな感じで出していくとめちゃくちゃに延命できます、ペッカを。おいおいおいと、まあ、これねペッカネクロ作って逆サイに古城ベベを飛ばしてあげると、コウモリがこっちに来ちゃったので、コウモリが来ますねって言おうとしたんですけど、こっちに来ちゃったらやば、全然範囲狭いじゃん。ネクロやばい、よし、 OK、 雪玉打たない勇気ね。オッケー、ペッカの形が作れる、いいよ、作れていく。でこれでロケチンが来そうなので、これ多分こっちに、はい、いいよ、来たー、センキュー。まあ、いい感じですね。でね、このデッキね、何がうざいかって言うとね、マジャチャリがね、ちょっとね、だるいんですよね。それで今流行ってるデッキで、マジャチャジャイっていうのがあるんですけど、マジャチャミニペメガゴ、ポイユット、ディガー、スケみたいなね、そんなデッキがあるんですけど。まあ、それにはね、でもペッカ対、あとトリトンがあったかな、そのデッキに。なので、まあ、若干ね、ちょっとそれがお辛いみたいなところあるんですけどね、ペッカ対ジャイだから余裕でしょってね。思う人いると思うんですけど、スケとね、トリトンとネクロがいるとね、また話が変わっちゃうっていうね、話をしたいんですよね。だから、それがね、唯一きついかなーって感じなんですけど、まあ、でもそれ以外は、言うて、頑張りたいみたいなとこありますね。まあ、ただね、ネクロがやっぱね、辛いんでね、正直、どうなんだろうっていう、もうワンチャン、この、エレキネクロマジアチャぐらいやっちゃってもいいんじゃないかな、みたいな。ポイズン抜かして。っていう説がありますね。でもそうするとやっぱまた大型呪文がないとね、あのクロスとかがねやっぱきつくなってくるので。でもクロス今ねウォールブレイカー情報によってね結構死んでる説あるんですよね、めちゃくちゃ減った多分。そうなんでこれね、キョスケと一緒に形作られるとめんどくさいんで逆サイ工場をぶん投げます。そうするとねキョスケは単体で来やすくなるので、そこら辺をねペッカで安排処理してあげると結構いいんじゃないかなと。相手がスキャラとかだった場合にね、逆サイ工場こうやって投げるとね、つなげて打ちにくくなるんですよ。そうなんで、キョスケとか、ペッカとかね、橋渡るときに今みたいにリーク戦に余裕があったらね、やるのをおすすめしますよ、という感じで。お。と
とりあえず、いやこれはめんどくせ。これはでもクローンの香りがするので棒ポイで、よいしょ。あー、ネクロが鬱陶しいが、ギリギリ防いだかな。うえい、ノーダメ。今のノーダメできる人多分俺しかいないです。次に多分もう一回あれがトリトンとかが手札にあり、いやないか、いたか。トリトン、あとそうですね、この小屋鬱陶しいですね。小屋でポイズン切った後なんでちょっとめんどくさいんですけど、これトリトンか、多分キョスケ、そうですね。なんでキョスケを出すとね、こっち間に合わないんじゃないかなと思いつつ、やめろやめろやめろ、あ強すぎそのカード、ガホして。とりあえずはい、でネクロマンサーを出していき、あごめん、これあれだ、やばいやばいやばー。でも逆に、やばやばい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 、食らいすぎだし、しかも糸糸、よいしょ、 OK、 いいよ、いいいいですよ。ペッカ引っ張ってもらっちゃう、もうこれでワンパンします。でこれあいつ消えるんで、キョスケぐらいしかないですね。はいはいはい、 OKOK、 でもこっちに引っ張っちゃう、もううりゃ、はいはいはい、やめろ、 OKOKOK、 でこれでワンチャンハシマイムートがあるので、ネクロマンス出してからも警戒ですね。あのネクロはねワンチャン無視していい、折れないよな、さすがにタワー。そこまで行ってたら俺もうブチギレ案件ですけど。よいしょ。え、なんか怖っ。怖っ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 。え、折れそう折れそう。まあでも、これでさすがに。ネクロ死んだ、あー死んでもうた。いや、ただ、これ、トリトンぐらいしか間に挟むカードがない。来い、来たー、勝ったー、トリトンそっちに咲いたら OK。オッケーって感じでね。結構いい感じです。いいですね。クローンがやっぱ若干でもネクロの範囲が狭くなったので鬱陶しいなって結構思いますね。うーん、難しいとこですね。環境がすごいいっぱいできある。ただね、今枯渇系、あのね、枯渇系のメガナイトの、あのね、なんか吹きやコウモリメガナイト、ディガー、そのなんか何っけ、ウォールブレイカーですね。そんなようなのがねいっぱいいるんですよ今。だからもうちょいしたらね引くはずなんですけどね。おかしいなーって感じなんですけど、とりあえず、こうやってね、遊びながら。スパキングかな、これ。そんなような顔をしてますね、残念ながら。まあ、エレキと、縦線といえば、まあ、スパキングみたいなとこあるんで、これは形を組んでいきたいと思います。じゃあ、銀と。はい、美味しい。いや、美味しくないのか、これは。果たして。果たしてね。いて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 。あー、なるほど、そういうパターンか。欲しいなー。あ、でもこれペッカ、いけいけいけ、って感じだな。これ、OK、そっち引っ張ってくれると、ババがまた稼ぐ。いけ、よしよしよし、殴る分だけ殴った。よいしょ。うまくないこれ。ウォウォウ。あ、でもやばい。いいよ。結構いい、結構いい。グッドじゃ死なない。やばくない？このさ、ネクロが2発ぐらい殴ってさ、ベビドラ半分ぐらい削るって、この火力、えぐくないですか？そうでもない？そうでもないな。とりあえずエレキ出して、一旦、これで、あとは、そうですね。トリトンの周り、ロイジャイがあるので、少々めんどくさいけど、まあ、ケツトリトンよりはマシかなと。はい、俺のペッカ逆行ってる、びっくりしたわ今、びっくりしちゃった俺。なのでね、どうしようかなこれ。これ多分ね、先に攻めちゃった方がいいんですね。で、後からトリトン足す、これがね多分勝利の秘訣かなと。やばい、勝利の秘訣が、うれ、オッケーオッケーオッケー、よいしょ、オッケーオッケー。これで、次に、ワンチャンそのペッカー、
持ってかれる可能性があるんですよね。オッケーオッケー。相手ファイアボしかないので、これネクロでね飛ばしていって、よいしょ、おじょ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 、オッケーオッケー、いいよいいよ、なるほどね、頼むが間に合うな間に合うな、オッケーオッケー、危ねえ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 、こげーって感じでね、まあそんな感じで、結構ねいい感じのデッキになっておりますので、皆さんネクロで、ネクロがね今ねめちゃくちゃ流行っていて、あね、だからネクロに弱いデッキはねちょっと今ねきついんですよね。だからプリンスとかがね基本的にネクロがきついので、プリンスとかがね若干死んでるので、逆にね多分そういう裏を返してメガナイトとかがね結構流行ってるんだと思います。でプリンスに弱いけど、ああいうのはネクロに強いので、まあ、結構環境キラーになってるので、そのメガナイトに強いねペッカとか、まあメガナイトに強いトリトンも流行ってるので、トリトンにね強いね、トリトンが加砲されてペッカ一発プラスのザップで死ぬようになったので、まあもうボコボコにしちゃっとってください、ペッカで。ということで今シーズン結構ね強いペッカが強いと思うんでね、皆さんぜひ使ってみてください。ということで今日の動画で終わります。バイバーイ。